Yeah.
Thank you.
日を一緒にすることができて、本当はこんな風に集まらないで住めば一番いいんですけども、先日で福島の原発事故から2年が過ぎたということで、たくさんテレビや新聞でも特集が組まれて、その時は福島の原発事故をまた思い出すということで、世の中の人も少し思い出したり振り返ったりする機会ができたと思うんですけれども、私たちの悪い癖として、報道が少なくなってきたり、新聞で取り上げられなくなったりすると、あたかももうそれが収束したんじゃないかというふうになってしまう傾向があると思います。でも、実際、原発事故は、福島原発事故はまだ収束しておりません。先日も、記憶に新しいところで、ネズミが入り込んだとかで、言ってるのは、レベルセッションが止まったということがありましたけれども、確か私の記憶するところでは、大井原発が稼働するときには、火災が大量発生して、それで、再稼働を早期にすることができなかったということがあったと思います。つなげ、ネズミ、こういったものにも、私たちの、その技術が誇るとかって言われている原発は、一切、立つことができません。そして、空から隕石が落ちてきたとか、大きな地震が最近回ったりだとか、こんなことを全て避けられてるんだったら、それだったらやってみればいいんじゃないかと思います。でも私たちはそういった自然災害なども一切避けることができません。先日、海岸から避難してきたというお母さんの話を聞きました。旦那さんを地元に残して、お子さん、双子のお子さん2人を連れて、札幌に暖房箱、4箱だけ持って、避難してこられたそうです。最初は不安で止まらなかったということで、こちらに来て生活ができるのか、こんな最低限の荷物を持って、来られたわけですけれども、札幌に来て、何にも困ることがなかったと。こちらで全部、スマホですとか、スマホで住むところを用意してくれたり、物資の方は、支援者の方が用意してくれたということで、一切困ることもなかったということで、涙ぐんで語っていらっしゃいました。そういう方々が、この札幌、北海道の各地に、たくさん来てらっしゃいます。私たちは、そんな避難者の方が安心して、避難してこられる環境を、これからも守り続けなければならないと思います。そのリスクになっているのが泊原発です。泊原発は、私たちにとって、高橋さんにと申し訳ないですけど、必要ありません。なくてもやっていけます。どうぞ早くすることを取りに
電気事故、これは東電の中では深刻です。これをはっきりと発言します。本当の事故が起こっていることをここに発表したわけです。そしてすぐ停電しております。今回の停電起用したのではなく仮一つであります。新たに断言を訓練版制圧機を置く、トロープ戦略の電気を引っ張り込んで一時的に立ち上げ、それで再稼働を出したわけなんです。これはなぜ停電したかと言いますと、情報では日本機へは大量のシスコとこれを入れ、そして給水と冷却をフル稼働しなければすぐにでも爆発するような重大な事態になっているそうです。この危険を回避するため日本機への集中的な電力を供給したと、こういうために起こったものです。日本機からは今の毎日約200年ベクレルの放送のまま放出されております。福島原発全体の約 20% がこの日本機から放出されているわけです。これが昨年から異常な温度上昇を公開していたわけですけども、先週から温度情報が非公開になりました。そしてすぐ停電です。日本機で何らかの重大な事象が発生することを言われているこのままではないでしょうか。燃料プール冷却し続け、ないと局所的な臨界ではなく大規模な分解が目前に迫っているとの情報もあります。今回もこういった事実を隠し国民にも分解しているのが当然です。物置が爆発するか他のプールの燃料棒が溶け始めるか、いずれか混乱中に最大の山場があるとそういう気がしてなりません。しかも今回の措置もいつ不安定な状態になるかわからないんです。こういったことで現場の作業員は配管もケーブルも含めるのであって放射能対応のレベルをしていない。このまましのぎで根本的な対策を停止しない、そういうふうに昨年この船が言ってます。こういったことが2年の前からずっと続いているわけです。ですから子どもたちを守るためにも、それから安心な、生活を守るためにも一刻も早く風を止めて最後にしていかなければなりません。ですから皆さんも忘れずにずっと発言を繰り返していきたいと思います。で、先日の国会周辺の件の中で福島の人はこちらにプラカードを立ち上げてます。それをちょっとご紹介いたします。女子育童がデビューしたときに東京サイクラっていう価値がありましたけども、それを見て電灯もね、電信灯もね、避難経路もね、活動層は3つある。おいら再活動は嫌だ、原子力村嫌だ、工事審査や中継さん行くね、こういったことを言ってます。これはその通りだと思いますので、これからも子どもたちの命を守るためにしっかりと発言していきたいと思います。再稼働は反対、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 困るよ入ろ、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 大物いらない。
デモには大勢引き連れて参加が必要ではありませんか。ありがとうございました。Yeah!
さん、こんばんは。おい、私も結構参加しておりますが、すごいからの2回目、今日はですね、ちょっと原発の話はもうかなり長くしているようなので、私実は最近非常に気になるのは PTC の話です。これ構造は原発の問題と基本的には同じだと思います。要は原発と言いますと、一体原発は誰のためにやるのか、再稼働は誰のためにするんだろう、そう考えたときに、それはまさにお金の話だと。そのお金にまつわる、まとわりつく人たちは誰かというと、もちろん電力会社もそうですが、原発を継ぐ税関もそうです。それから、それを、その広告費で賄われているマスコミ、そして、その原発のお金を、お金で研究活動を続けるという雇用学者、それから、さらに政治献金を行う政治家、それらの人たちが実は、原発、お金の関係で原発を内閣を支えて持っているんだと、私は思っています。それは私たち一般市民のためではない。原発がなくても電力は十分足りた、足りている、そういうことだと思います。で、同じような構造が実は PTC にもあると思っております。一体この PTC を進めるというのは誰のためでしょうか。あと一つNHK の夜中読んでるか BS 放送で、アメリカ社会の貧富の格差の問題の特集をやっておりました。それを見ますと、アメリカでは大金持ちの400人ぐらいの人たちが得る所得は、アメリカ国民の下の方から数えて1億5000万人ぐらいの人と同じだと。この400人の人たちが何をやってるかというと、政治家に献金をして自分たちに都合のいいような法律を作られる。つまり、そういった大企業が政府を動かしている、そういう社会になっているそうであります。日本はまだそこまで行ってないと思いますけれども、今の PTC の動きを見ると同じようなことが進んでいるのではないか。例えば、医療の話、農業の話とかいろいろありますけど、医療の話も非常に気になります。安倍政権は医療の解放権を守ると言っている。形はそうかもしれません。しかし、例えば、混合診療というのが今話題に上ってますが、保険で引く事業と保険外の事業を両方一緒に対応しようというわけです。これができるようになりますと、保険だけの損、保険だけの枠と、それから混合診療の枠ができて、新しくできる薬、薬だとか、そういうものはどっちへ最初に使われるかというと、混合診療のみ使われる。そうすると、ここで使われた薬が保険の方に、健康保険に使われるようになることはほとんどないと言われています。つまり、健康保険で治療を受ける人は、新しい薬も使えない。治療はどうかというと、多分、儲かる方に流れるでしょう。そういうふうになってくると、すぐには変わらないかもしれませんが、5年、10年経った後に、多分、アメリカ社会と同じように、保険にも入れない、病院行くと、ものすごくお金がかかる、そういう人たちがたくさん生まれるんじゃないかと思います。事実上、健康保険、皆保険が崩れてしまうのではないかと。というふうに思っています。オリックスの会長がこういうことを言ったそうです。こういう
社会になった時に自分たちは保険で障害がある。つまり混合診療を目当てに保険に入れて、そういう人たちの保険料で会社のビジネスを展開していってる。そういうことをしたがって宮崎さんなんかはもう PPP 大賛成、そういう社会になるということを非常に私は恐れております。私も高齢ですから、私の生きている間は会社もないかもしれません。しかし孫の世界に世代になると間違いなくこういう社会にあって、アメリカと同じような貧富の格差ができて、で貧乏な人はますます貧乏になる、学校にも行けない、そういうふうな社会になるのではないかと気にしています。これはまさに、原発の問題と全く同じ同存であります。金持ちがさらに金持ちになる、そういう社会になるということを非常に今危惧しているわけで、皆さんもぜひ考えていただきたいと思います。以上で終わります。会社の反対、会社の反対、どうもありがとうございました。会社の反対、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 ホイラスのチサムにありますチサムファミリークリニックの友の会で今日はみんなで参加します。一言、みんなでこの再稼働反対、このことを知事に気づかれと手伝ってもらいたい、そういう思いで参加してます。今日はみんなに一言ずつ言ってもらいます。Thank you.
回目が4月21日、そして5月が15日、6月23日、毎週開催日曜日に、午後7時から、ダム場をいろんな形で行っていきます。あんたは並んだって、そこで声を上げるのが気持ちいいと決まってきますから、今はちょっと寒いですけど、先日やった日曜日は、どんな感じも取って、金曜日のこの場所には来ないけれども、日曜日だったら来れるという方、たくさんいらっしゃると思いますから、お客さんと一緒に、ダム場をやりたいと思ってます。24日、日曜日、午後1時、お客さんにお客さんに集まってください。よろしくお願いします。
要付き燃料プールの冷却装置などが止まってしまうということがあったばかりですよね。2年経っても不安定なままです。今も常に危険と不安に合わせて必死に作業をしてくださっている方々がたくさんいます。泊まり原発から30キロ圏内の自治体への NHK のアンケートによると、原発の防災計画で住民をどのように避難しているか不安だったり、受け入れ先が決まっていないところもあるようです。フィンランドで原発と最終処分場を受け入れた町には、有事の際に住民を避難させるためのシェルターがあるそうです。日本はやりすぎのほどの安全対策もなく、6カ所はもう98% ぐらい満杯で、核のゴミの行き場もあやふやな状態なのに、再稼働って一体どんなに切り張ったのでしょうか。原発をなくすと経済がと言われます。ですが北海道って大自然を見に観光客の人や、おいしい農作物、乳製品、新鮮な魚介類など、それって、泊まりでもし何か起きてしまったら、完全にアウトなのでしょう、アウトなんじゃないでしょうか。原発のないクリーンな北海道の方が、より魅力的だと思います。知事、あなたの思う北海道の姿は原発の不安を抱えた北海道なんですか。今からだって変えられる。本当の意味での美しい北海道にしましょう。再稼働反対。あと先ほどから、アナウンスがありましたが、あさって日曜日、大通り23丁目に、一時集合で反原発サウンドデモ第1回目を行います。思いを声に行動にしていきましょう。
ていう1回読んだんですけれども、こちらは、福島原発由来の放射性物質だというふうに発表しているそうです。ドイツまで行ってしまった、福島から出てしまった放射性物質、もう地図の上で見たら計り知れない距離だと思うんですけれども、海に乗って行ってしまったのか、海流の流れで行ってしまったのか、そのお魚の魚群の流れということで行ってしまったのかというところは、原因がちょっとまだわからないということなんですけれども、福島からドイツまで行ってしまったということで、ごく微量とはいえ、とてもショックを受けました。先ほどの話にもありましたが、北海道は日本の食料庫として安全な食べ物を提供していく役割があると思っております。高橋知事、安全な安心な食べ物を供給していくためには、私はやっぱり泊まり原発、最後にしてほしいと思います。泊まりで何かあって、こんな遠くにまで放射性物質、地球上にまき散らしていくなんていうことは私は耐えられません。ぜひ配慮してほしいと思います。以上です。皆さん、日本は本当に
当に独立した国なんでしょうか。戦後がもう60年を超えるというのに、アメリカの基地が沖縄に集中していて、原発をやめられないような、そんな知られる中に生きている日本、これを変えていこうじゃありませんか。そしてこの映画の中では、6年生の子供が大きくなっておじいちゃんになっても、同じ同級生や後輩の生徒を亡くしたことが忘れなくなって、親がやってその苦しい老後を過ごしたところ、お孫さんがそのことをレポートすることに励まされて、初めて忘れられないんじゃなくて、忘れてはならないんだということを発言していました。皆さん、福島を忘れさせようとしている大会や、そして伝統推進勢力の人たちが、あらかも福島で起きたことが何もなかったかのように忘れさせようとしています。この2年で何が変わったんでしょう。何も変わってないじゃありませんか。先ほども触れてましたが、また東電は電源を削り一滴で消失するような失態を演じています。こんな総理に原発を任せることができるんでしょうか。できないんじゃないでしょうか。人間は制御不能な原発をこの日本から全部排除にすることを目指して、北海道の泊まりをまず排除にしようじゃありませんか。お前に何かあれば逃げる場所はありません。札幌も他人事ではありません。独立する機会処理なんていうのは問題になりません。チェルノブイリの被害は全世界に広がってますし、ドイツでも大きな被害が出ていることが報告されています。文字通り世界全体を巻き込んでいる、こんなことをやめるようではありませんか。泊まりもなくて多くの中止をするようではありませんか。皆さん、一緒に手を携えて日本中の原発を排除するために頑張っていこうではありませんか。生活を全て成した時に、本当に日本に春を訪れるんだというふうに感じています。共に力を合わせて頑張りましょう。よろしくお願いします。最初の反対、最初の反対、これが原子力に関わる東京電力の仕事であることを考えると、日本の原発の再稼働は絶対に阻止しなければならないことだとはっきり分かります。ネズミの侵入をやすやすと許し、再原発に損害を与えられただけになって、その地球にも多くの時間と能力を要した事件に
技術は、日本の電力会社の危機管理に対する技術のレベルが、再認知の前とほとんど変わっていないことを意味しています。このような電力会社を擁護し、原子力発電を推進するアル政権には、原発事件しかなっていないように見えます。もう一つ、はっきりと分かることがあります。原発事件が国民の命よりも価値のあるものであるということです。環境維持に損し、生命維持に目を向けて、愛国心を腹切りせずにも維持したいものなのであります。私たちはこの明白な悪に対して対抗さなければならないです。カーチにも伝えたと、人の人の良心を見てはいけないと。原発事件という汚い研究も同民からの支持と信頼を上げていくべきであると。そして脱原発を宣言していただきたい。明確に脱原発を宣言し、小林原発を排除すれば、高橋氏は歴史上の一員として将来新しく語り継がれるでしょう。私たちも偉大な知事を北海道を超えておきたいと願っています。そして全国に向かって叫びましょう。最高の反対、最高の反対、最高の反対、原発なし、原発なし、原発なし、最高の反対、今は子どもたちはそれが当たり前。
Thank you.
もやらせしなく嫌じゃありません。やらせてかかわらず、そういったところが原発のようなあまりものを管理できるとは思いません。泊まり原発のところには防犯面を作り、さらに高い慣れたいことをすると言っていますが、原子力規制委員会の社会人とはという理由を設定、そんなことをする前に原発自体が安全じゃないんです。それなのに住民に避難訓練を続けたり、農民の税金を使って国際のセンターを作ったり、そういったことが高橋知事に許されるでしょうか。先週に先ほどの理事長が言っているように TPP の参加表明を私の方がしました。何度も言っていますが、 TPP がこの ISP 条項の中にはこの国で企業が国その国の政策によって不利益が生じたときに賠償する、そういった政策です。日本の原子力はウランをアメリカから買っています。アメリカがそれに対して日本の原子力政策を変える、私たちの望み通りに規制エネルギーに展開する政策をすると TPP に参加してもらえ、日本は莫大な損害賠償を払わなきゃいけない可能性があるんです。原発も反対、やっぱり TPP も声を出さなきゃいけないんですが、ここは新宿練習でやってるので原発について話しますけど、やはりそういったことでこの先ほどの皆さんが言っているように、国の仕組みも変えないと原発も変えられないと思います。北海道では多くの自治体が取り組みをしていて、上川町や芦別町が独自に自然エネルギーの転換を図っております。ススキをそこからエタノールを取ってそれを再生エネルギーとして使おうという研究をされております。もうすでに再生エネルギーの転換は可能なんです。あとはこの国の仕組み、知り合いの際を取れば元気が足りるんです。私たちは2年間の間それを可能としてきました。今回の東電の事故もそうですが、北電が営業運転を再開した時に福島と東電の違いは、福島と東電と北電の違いは、北電にはすぐにエネルギーが車の充電で冷却装置を移動することができるという記者会見がありました。だからそれを運転するのは誰がするんでしょう。過酷事故が起きた時にその車は本当に走ることができるんでしょうか。原発自体が危ないです。高橋記事は TPP 論の反対を全力でやってくれてます。泊原発の反対を全力でやってください。よろしくお願いします。先週から思ったんですけれども、先ほどスピーチ、もしていたあの中学生たち、僕も先週あの中学生たちから半減電信号を受け取りました。で、本当にこういう未来のある若者が自分たちで考え、そしてそれを実行しているということに僕は本当に感動しましたし、本当に敬意を表したいと思います。で、これに引き換え世の中の見て見ぬふりをしている人間、そして電波調子を推進している人間たち、このような勇気ある中学生の行動を少しは見習ったらどうなんでしょうか。福島の事故から2年が過ぎまして、その311などはいろいろな特集などが組まれておりましたが、本当にこのまま封鎖させてしまうかのような報道がどんどん減ってきているかのような、そういう印象を受けております。で、先週もお話ししましたけれども、
例えばそのセシウムの低線量による被曝は、影響ないなどと言っている人もいるようですけれども、これは確実に低線量でも被曝はあります。そして天候被害も間違いなくあります。これは今チェルノブイリから26年以上経っている、ウクライナ、ロシア、そしてベラルーシ、これらの国で、工場の船内で発生するようのみならず、特に、金石炭、これが劇的に増えていることからも、これはもう言い逃れのできない状況だと思います。原子力規制委員会、これの、安全基準に対してついに、電力会社、そして、その推進する団体などから、やりすぎだという、意義が出始めたそうです。そもそも、原子力規制委員会、再稼働ありきの規制委員会は、私たちにとっても最も警戒するべき相手であることは言うまでもありませんけれども、本来これを喜ぶと言っていいのか分かりませんが、この立場にあるはずの、電力会社たちが、なぜ異議を唱え出したのかというと、これは単に安全基準が厳しすぎてお金がかかるから、こんな理由がどこにあるんでしょうか。彼らはついに福島の事故そのものをあれでなかったかのようにしているのではないかと、何の反省も感じられません。このような、原子力を推進する人たちに対し、とにかく、我々は断固反対の姿勢を上げ続けることが必要だと強く思いました。ではコールを上げます。再稼働反対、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 宮野川の近く周辺で、こちらの人や周りの人に
声をかけながら少人数ですけれど原発いらないという署名を集めたり声をかけることをずっとその間やってきました。そして、この日コートの川原先生をお呼びしての学習会を企画したりその時に一緒にバザーを企画して、現地にお芋とか、人参とかそういうのを送ることもちょっとやっておりますので引き続き本当に困るので声をかけてみんなと鍛えて運動を続けていきたいと思います。皆さん毎週引き続き頑張りましょう。最初は反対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 それはもう自然エネルギーをやると需要が13倍に増えるなこれはまさに、国立局としか言いようがないんですがここは自然エネルギーが安全派ではありませんけれども例えば今でも実に言ってくれる天然ガスで、なんだっけ、
原発に、つまり原発に反対していることなんです。それで、テレビさんはもう本当に、多分国連の人よりも、つまり原発のことを知っている方だと思います。それでこちらは、いかに、つまり原発が危険だということを、ずっと35年以上訴えていらっしゃいます。なぜ危険かということで、私が一番印象に残っているのは、泊まり原発がサンドイッチのようなところに立っているっていうふうに聞いたとき、一番びっくりしました。どんなに津波対策をしたり、安全対策をしたりしても、サンドイッチのようなところに立っているものが安全なわけじゃありません。岩内の不調で毎日海の温度を測っています。それは原発ができる前と原発が稼働してから海の温度が変わるということを技術が調べていらっしゃいます。そして35年やっていますので、他の海に海の温度を比べて泊まり原発の一つの海の温度は確実に上がっているということを発表されています。斉藤武史さんはこの35年間の活動をやり続けていらっしゃいまして、講演会などもよくされていらっしゃいますが、毎月この時期に海の温度を確認始めた時からミスターズというお店で最初のお話を聞こうということを毎日1年に伝えています。それが明日からなんです。明日のお店から9時まで最高の話が聞けますので、もし興味のある方がいらっしゃいましたら予約なくいけませんのでぜひお越しください。で、分からないこととかどういうふうに聞けなんだろうとか、そういう質問もお話をお話し合いをしていただけると嬉しいなと思います。了解です。じゃあこれで私の話は終わりますが、本当に心から再稼働反対を言いたいと思います。再稼働反対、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 泊まりを反対、泊まりを反対、
このままじゃいけん。このままじゃダメだ。何回も橋爪伊藤さんが言うんです。黙ってたらダメだっていうことがあるんだと思うんですよ。でたらめな国になって危ないものを大丈夫だって言って危険な放射能があるのに直ちに影響がないとか言って一つ嘘をつけば次から次へと嘘を言わなきゃなんなくなっていつからこんなことになったんだこの国は。ちゃんとみんな本当のこと言えよ。私には実家が言ってるのはそういうことだと思います。今ここへ来て29日に高橋晴美さんにあんた知事辞めなさいっていう申し入れをするっていうビラをもらいました。やめた方がいいんじゃないですか。福島で子供に高校生の高校がんの手術をしなきゃいけない子が3人も出て危ないでしょ。なんでもうやめるって言えないんですか。あなた2年前の3月30日の同議会で言いましたよね。愛知田紀子さんがこんな状態でふるさとやめるって言えないのか。あなた言ったでしょ。国の設置許可を得てますって言ったよね。大間原発建設やめなさいってあなた言うべきでしょって言われて国の建設許可が出てるって言いましたよね。立場で物を言ってたらダメでしょ。あなたの仕事は農民の安全と健康を保持することだって地方自治法に書いてあるじゃないですか。なんでその通り仕事できないんですか。自民党から推薦されてるからですか。国連に応援してもらって知事になってるからですか。命の方が大事でしょう。ちゃんとやんなさいよ。できないんだったらやめなさい。そう、天宮サリンさんの新聞で言ってましたよね。大事だと思うことを言い続けることが大事です。寒い冬を何とか乗り越えそうな皆さん本当に頑張りましたね。まだ暖かくなってくると思うのでもう一度頑張りみんなで頑張りましょう。最下の反対、最下の反対、大間の反対、大間の反対、原発やめろ、原発やめろ、最下の反対
後、世界中で話題になったのは、あのこんなに大きく混乱なのに、なんで日本人が静かに、この混乱の中で静かに待ってて、みんなと助けたのは、これは大きな話題でした。どこの国でも何か混乱が起きたとき、物の奪い合い、人の殺し合い、当たり前です。何回か私もこの我慢強さ、日本人の宝だと思います。福島で何人か三国の話を聞くと、自分のうちの息子をどこにいるか、生きているか生きてないか、それも分からずに自分の病院でみんなの手当てをやってました。あの看護師さんたちが自分の意志を殺しても人を助けてた、人の命を助けてた。この同じ状況、他の国だったら全く考えられません。この日本人の我慢強さ、私はこの国に来て学びました。多分皆さん誇りに持ってください、誇りに思ってください。でもこの我慢強さは反対している人、またはいじめられている人、または強い力から押しつぶられている人たちに対しても、何も言わずに我慢したままでいていたら、これが犯罪に変わります。だから皆さん、こんなに大きい事故で自分の我慢強さを見せたんですけれど、でもみんなが事故がなくなってしまう原発をこのまま静かに黙っていられたら、これが犯罪です。まだ犯罪に手を止めないでください。多分私の言っている言葉、犯罪は結構強いと思われました。でも次の世代は絶対犯罪者言っている、犯罪者言ってしまうと思います。皆さん、犯罪者にならないでください。声を上げてください。原発反対です。最初の反対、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 最初の反対。皆さん、こんばんは。こんばんは。大企業の大オーバー北海道という団体いただきました、北野と申します。北野の来る中、皆さん、ご苦労様です。熱い連帯の挨拶を送ります。東日本大震災、これに引く原発事故は、単なる電力産業やエネルギー政策といった分野だけにとどまらず、社会的にも、政治的にも、思想的にも、大きな混乱と深刻な影響を私たちに及ぼしました。どうだ？この重大な、深刻な影響を考えると、これは、中世ヨーロッパにおけるテストの
大流行にも匹敵するようなそういう事態ではないかと思います。そしてそれが今も続いているんだということを私たちは本当に悲しく思い苦しんでいます。そういう人たちが今ここに集まっているんだと思います。そうだ、原発反対という私たちの声は今の日本の支配者たちに届くことがないように見えています。彼らは未だに事故がなかったかのように原発推進をその旗をまだ振り続けています。原発反対という私たちの声は人的にも道義的にも文化的にも道義的にも彼らを乗り越えています。にもかかわらず昨年の選挙では原発推進を掲げる自民党などが圧勝し原発反対を掲げる政党がことごとく惨敗していきました。私たちの道的道義的文化的優位性は政治的には実は彼らに負け続けているんだということを私たちは今一度思い知る必要があります。なぜ私は政治的に負け続けているんでしょうか。それは原発推進がただ単に電力産業やエネルギー政策そういったことで進められているのではないからだと思います。戦後一貫してアメリカは日本を経済的、軍事的、政治的に支配し続けてきました。そして彼らアメリカの支配者たちの思惑とそしてそれに従いながら自らを再軍事しよう、核武装しようと願い続けている日本の支配者たちのこの2つの思惑が勝ちしたからこそ今の原子力発電の建設と推進が進んでいるんだ。その結果が今私たちのいるこの現実なんだということを知る必要があると思います。そうだ、自民党政権は今ここに来て憲法改正草案なるものを引き下げ憲法を改悪しようとしています。そうして自らが戦後一貫して願ってきた再軍備、日本の核武装を最終的に完成させようとしています。彼らが言う憲法改正草案なるものは日本の再軍備、巡回、結社、表現の自由の摩擦、基本的人権の規定、そういうものであります。しかし皆さん、私たち日本人が世界で唯一被爆国、被爆した国民であるということ、このことを簡単に捨て去っていいのでしょうか。世界で唯一被爆国なんだということ、これは国際的にも歴史的にも最強のシリーズだ、最強のカードなんではないでしょうか。このカードをもってして私たちは全世界から核兵器、原子力発電、こういうものを実装する必要があるのではないでしょうか。そうだ、ここで、お知らせです。私たち大和北海道は憲法改悪を許さない議員の集いを来る24日日曜日に開催いたします。時間は14時から7条26丁目クリスチャンセンターで行います。この時は3度でもと重なっていますが、デモが終わった後にでもぜひぜひ皆さんのご参加をお待ちしております。共に再稼働反対、再稼働反対、憲法改悪反対、共に頑張りましょう。
ありがとうございます。Yeah.
海道チャンネル1をご覧の皆さん、こんばんは。今日の配信担当、藤部佳代です。ただいま北海道庁前の、抗議行動が終了しました。始まった時間はちょうど雨と雪の間ぐらいで、とても寒くて黙って立ってられなかったんですけど、7時過ぎたくらいから雨が止んで、だんだん、体が暖かくなってきた感じがあって、後半は楽でした。今日も150人の参加ということで、これからおそらく暖かくなっていくので、どんどんまた夏の人数に戻って近づいていくのかなと思います。あさって札幌で大きなサウンドデモがあるので、そちらも IWJ で配信したいと思います。今信号どれ、それでは今日もご視聴いただきありがとうございました。これで配信終了いたします。